ウェイ。じゃーん。猫ちゃん来た？
いい音。計画性がないキャンプって本当ダメですね。めちゃめちゃ段取り悪いです。ほんと段取り悪いです。これでもかっていうくらい段取り悪くってこんな時間になっちゃいました。もう何やってんだろうなって感じですね。コメントチャットをいただいた方々本当に貴重な体験させていただきまして本当にありがとうございました。本当に寒くってちょっと